自分たちがどういう暮らしをまず目指したいかっていうのが、一番なんていうんですかあって、それが他のハウスメーカーさんには全然ないものなので、使いやすい、動きやすい、その辺にもすごい重きがあるのかなっていう感じがしますね。どんな人でもいいと思います。でも特にお子さんがまだちっちゃかったり、まだ子育て中の方とかやったら余計いいと思います。全部が便利ですなんやろう、もう究極やと思うんですけど、これ以上ないぐらい便利です。私朝6時ぐらいに起きるんですけど、そっから子供が8時半ぐらいまでに一気に全部家事が終わります。それ以外はほとんどしてないです。もうそこまでにアイロンがけまで全部終わってしまうぐらい楽です。家事が楽しいです。収納もきっちりなってるので、探す時間とかもないし、なんかこうメリハリがある感じですかね。家事をする時間、子供と遊ぶ時間、子供を見る時間みたいな感じで、私まだ仕事もしてるんですけど、片付けが下手な人とズボラな人もとっても向いてると思いますすっごいズボラで、もうどうにかこうにか家事を少しでも減らしたいって思って生きてきた人なんですけど、それでもここまで変われるというか、こんなちっちゃい子がいながらでも毎日が楽しく過ごせる、イライラせずに子供と楽しく生活ができて、自分も楽しく過ごせるっていうのがとってもいいのがやっぱり獣育やと思うので、ぜひ見てほしいです。感じてほしいです。目が行き届くので、まず怪我もしなくなったし、子供との時間もたくさん取ってあげれるし、帰ってきたら絶対いる顔があるので、安心して過ごせてはるかなっていうのがあって、とってものびのびと育ってはる気がします。私に気持ちがゆとりができてるので、なんかそこまで子育てが大変っていう感じはないかなって思います。最近洗濯物とか畳んだら、もうそこに入ってるっていうのが分かってるんで、もう絶対そこに入れる、何々がどことかはあんまり言わないので、もし私が出した例えばどこかいい品方としても、多分生活していってはるかなっていうのはあると思いますね。掃除機大好きやね掃除機めっちゃかけてくれます。床拭きもしてくれるしね。私の気持ちの余裕が増えたっていうのは大きいと思うんですよ。で、やっぱり子供に対しての気持ちも変わったし、主人に対してもイライラしなくなったし、やっぱり帰ってきて笑ってるのと、ムスッとしてるのとやっぱ全然違うんで、休みの日に、子供さんに見てほしいって言ってくれるのは、時間もそうやし気持ちもゆとりがあって、行ってきていいよ。ハウスメーカーさんを見てもやっぱりちょっとお母さんが過ごしやすいよりも見栄えとか、リビングの、豪華さとか、設備のしっかりした感じとか、そういうなんかハード面がすごい重視されてて、なんかあんまり間取りとかそういうところまで行ってなくって、掃除とか洗濯とかそういうしやすさとかいうのをあんまり見てくれてなかったかなっていうのが、津崎さんの家がもうすごく他のハウスメーカーいろいろ見回ったんですけど、もう全然違うし、奥さんのことをよく考えた家でお母さんが過ごしやすい家っていうコンセプトもやっぱり内崎さんの方がいいなって思って獣育の家にしました。すごい全部なんていうんですかね、家を建てる
のに楽しかったよね、一個一個が。他のメーカーさんで建てはったところとか聞いてたら、もうなんか現実を見てるばっかりで全然楽しくないって、もう嫌になるわ、こんなから選ばなあかんとか、そういうことばっかりで。でも私らはなんか建てていくのに、あ、こうしたらいいんちゃうかな、こうしたらいいんちゃうかなっていうのがすごく楽しくて、なんか、嫌な思い出は一切ないね。自分たちのアイディアっていうのも当然取り込んでもらって、いまだに2階の斜めの壁とかが自分が考えたんやっていう思いはあるんですよ。とってもね、楽しいよね、家で過ごす時間というのが。まあ家にいる時間が結構長くなって普段落ち着きますね。多分昔の家やったら家すぐ出かけたくなったんですけど、家で何かをするっていうのがすごい増えて楽しくなりました。前はすごい一人の時間が欲しいって、育児と離れる時間欲しかったんですけど、今は子供と離れたくなくて、子供と遊ぶのがすごい楽しくて、子供もどんどん大きくなっていくし、今可愛い時間を大事にしてあげたいっていうのが、それができるのがここかなって、僕らの家づくりにすごい真剣やったんですよ。多分僕よりも節子さんの方が真剣やったんですよ。気軽に相談できるところもよかったね。なんかこうしたいとかいうのを伝えやすくて。